ご視聴ありがとうございます。うぷ主の月葉です。プレイヤーのあやめだもんね。今回は役割何にしようかな。守護天使にしようかな。上院でもいいけど、せっかくなら何か役割欲しいし。うわ。さあ、ここからが本番です。おのおの、覚悟するがいい。直接プレイヤーに話しかけているような言い回しで怖いですね。チュートリアル終了後即死 RTA のトラウマが。ふふ、人間も頭脳視野も、生き延びるためにせいぜいあがきなさいな。ゆり子さんも人間か頭脳視野じゃないの？それとも魔王様か何かなの？あっはぁ、いいね女王様。下僕になっちまうのも俺的にありだわ。みんみん強い。ふ、道化が。空気が重いですね。せめて早く議論に入ろう。時間が惜しい。議論に移ろうではないか。時に、少年。君は何者かな？え、僕、ですか？新キャラだー。レムナン様でしたら、以前から乗船なさっていましたよ。お会いになったこともあるかと存じますが。僕、話すのが苦手、ですから。他人と接していないんだろう。その上印象が薄いから忘れられる。いかにもレムナンらしい話だよ、まったく。そういうことだと思います。陰キャ代表、レムナンくんね。了解。あやめ。あ、せつちゃん、何？今回は全員が出てきたね。厳しい状況になるかもしれない。気をつけていこう。お互いにね。じゃあ、そろそろ始めっか？ならば、最初の話題を提供しましょう。みんな、傾聴なさい。は、はい。あ、でも先に上院データ更新されたんで確認していいですか？私を含めて15人。これでフルメンバーか。壮観だね。やっぱりラキオ様が白くて青くて美しいです。レムナンくん、19歳。突起事項はまだ解除されてない。ユリコさん。全能力が高く影響力が強い。故に目立ちがち。なるほど。怖いけど、頭脳視野に襲われやすいタイプなのかな。凍らせるのはちょっと大変そう。大変お待たせいたしました。ゆりこさん、お話とは何でしょうか。まずは、この身が頭脳視野に侵されていないことを明かし立てます。お前たちはルーアン星系で偶然この船に乗り込んだ避難民、確かですね。そんな設定があったんか？悠々自適な宇宙一周クルーズ中じゃなかったんですね。そそ、あそこ頭脳視野にやられて壊滅しちゃったからね。この船に逃げ込めた S 級ちゃんたちラッキーよね。とはいえ、まだ危険な状況です。避難時の混乱に紛れ、汚染隊3隊の乗船を許してしまいましたから。その通り。頭脳視野はお前たちと共に乗船してきたのです。よって、この身がそうであるように、ルーアン以前からこの船にいた者は頭脳視野ではありえない。ふむ。だが、飛行中の船外で頭脳視野に汚染されてしまう。そのシナリオは否定できまい。レムナン。ひえー。僕とユリコさんは、船から、一歩も、出て、いません。つって口裏合わせてるだけだったりしてな。みんみん目立ちたくないっていう割には、勇敢にユリコさんに立ち向かうね。そんな、レディー。はい。確かにルーアン星系で2名、当船に留まっていた方がいらっしゃいます。ただ、それがユリコ様とレムナン様かは。この船に残っていたのは自分たちだと、他に名乗り出る者は？いないでしょうね。ならばこれで決まりです。ああ、ユリコとレムナンは敵ではありえない。それは確かなことだ。留守番は必ず2人セットで、確実に人間陣営の役割です。頭脳視野が語ることもできないので、ユリコさんとレムナンさんは本当に人間であると信じていいですね。間違っていたらごめんなさい。だけど、私にはククルシカが怪しく見える。おっと、いつもの話し合いが始まったね。ククルシカちゃんが疑われとるけど、とりあえずエンジニアが誰か知ってから投票先の当てをつけたいかな。ジョナスおじさん、マジククルシカちゃん大好きおじさん。じゃ、3ラウンド目。私が名乗り出ろを使うよ。エンジニア優先でいいよね。エンジニア、誰かな？俺エンジニアだから、船のシステム使えるんよ。頭脳視野ってのは嘘で攻めてくるんだな。本物のエンジニアは俺だよ。このお礼。ふむ。出てきたのは2人だけか。
今回グノーシア3人と AC 主義者が1人いるんだよね。今日はエンジニアじゃない人を凍らせた方がいいかも。なんか顔色悪いぜラキオ。ああ、またラキオ様が疑われていらっしゃる。ラキオ様はもともと色白なんです。その上、お顔のお化粧のせいでさらに白く見えるだけです。ラキオ様を疑う悪い人は凍ってください。15人の投票風景はなんというか、テンション上がるね。さて、転移までの時間何しようかな。って、床がめっちゃ水浸しじゃん。何かあったのかな？とりあえず、水の跡をたどってみますか。キュー、あやめさん。ああ、乙女ちゃんとレムナン君。何しとるん？何か、用ですか。ごめん邪魔だったかな。水の跡が気になってたどってきただけなんだけど。あの、私、ヘルメットぶつけちゃって。ヒビが入って、中のお水こぼしちゃったの。それで、わわってなってたら、レムナンさん来てくれたのです。放置、しておくと、危ないですから。あれ、私レムナンさん結構好きかも。はい、これでいいですよ。金髪で幸薄そうな風貌、口数は少ないけど優しくて、いいですねー。はいはい。キュキュ、着物にならなくて済みました。レムナンさん、ありがとうでした。いえ、ここの合成プラントなら、大抵の材料、揃いますから。難しく、ないですし。レムナン君すごいね。たくさんあるものの中から適切な材料を選んで、直してあげられるんだもん。工作は、好き、なので、役に立てて、よかった、です。特技があるのは素晴らしいことなのです。それにわざわざ直してくれて、レムナンさん、いい人です。それがわかって嬉しいの。そんな、僕じゃなくても、きっと誰でも。レムナンさんの前に S 級さんにもあったんですけど、水ゲーって言って言っちゃいました。あらー、この二人、癒されますね。彼らのおしゃべりは、空間転移の黒煙まで続くのでした。さて、誰を守ろうかな。白角の人を守りたいから、ゆり子さんでいいかな。レムナン君も白角だけど、私がグノーシアだったらより危険度の高そうなユリコさんを先に消そうと思うから、ユリコさんの方が優先順高そう。コメットさんが襲われましたか。コメットさんはよく1日目で消されている印象です。直感高いから脅威に思われとるんかな。では、エンジニア報告を聞くところから始めましょうか。S 級は違ったわ。グノーシアじゃねえ。茂道おじいちゃんは？俺は別のやつを調べたぞ。乙女は俺と同じ、人間だ。なるほどなるほど。ドクターの話も聞きたいなぁ。私、ドクターに名乗り出ろを使ってみるね。議論の判断材料にしたいから、ドクターの意見も聞きたいんだけど、ドクターって誰だろう。どうやらククルシカさんがドクターのようです。じゃじゃーん、ライバル登場です。アイムドクター。ふっふっふ、本物だと思う？なお、この後データ参照からドクター報告を確認しましたが、二人ともシピさんは人間だったと報告しています。誰を凍らせようか悩むなぁ。ドクターのどっちかかなぁ。参考になればと、あやめちゃんの走り書きメモから前日の議論内容を引っ張ってきましたよ。白だったシピさんを疑う容姿向けた説さんとか怪しいかもしれませんね。今回めっちゃ発言多くて目立っていますし。ひえジョナスの意見を支持します。お前たちも従うがいい。ジョナスおじさんって、ステラちゃんを疑っとったよね。ですです、こちら S 級招待。ステラのステルス効果消失を確認。直ちに攻撃に参加するっす。まあ、特に弁護する理由もないし、別にいいかな。ステラは何を隠してるんだい？ま、答えなくてもいいけどね。おお、言われてみやそうだな。隠しキャラ発見。ユリコさん、すごい影響力ですね。ジョナスの狙いは何？私たちの分断。セツちゃん、ここで弁護しちゃうか。その行動、めっちゃ怪しいよ。ユリコさんに逆らうと死ぬ。身をもって実証済みだもんね。というわけで、今回は素直にステラちゃんに投票するね。これがユリコさんのパワーか。ユリコさんに従わなかった人が4人いますね。投票先だったステラさんと、留守番のレムナンさんは良いとして、セツさん、ククルシカさん、とても怪しいです。ステラさん、セツさん、ク
クルシカさんで3人。おっと、そういえば、今回グノーシアの数も3人でしたね。不思議な偶然もあったものです。S 級ちゃんと特別なイベントがある。協力しようイベントかな。S 級ちゃん、今回ドクターで、ワンちゃん的陣営の危険があるからやめておこう。代わりにユリコさんと親交を深めておくよ。お前はなかなか興味深い存在ですね。見せ物としては悪くない。よかった。味方だと思ってもらえとる。私がユリコさんに疑われたらひとたまりもないから、疑われないようにしとかんと。おっしゃー。ユリコさん守れたー。いいですね。勝利に一歩近づきました。ここから先は、セツさんとククルシカさんを凍らせる方向で動いていくので、それまでの過程をダイジェストでお見せしますね。まずはエンジニア報告。茂道おじいちゃんが、ククルシカちゃんを占って人間。ミンミンが、乙女ちゃんを占って人間。って結果だったよ。ドクターは昨日凍ったステラちゃんを調べた結果だけど、S 級ちゃんが黒判定、ククルシカちゃんが白判定を出してパンダになったね。この結果を見る感じ、ミンミンが本物のエンジニアで、S 級ちゃんが本物のドクターかなって思うよ。で、二人のエンジニア両方から人間判定をもらった乙女ちゃんが隠しろになったよ。その後は、ククルシカちゃんとセツちゃんが疑われまくって、すごくいい感じだったんだ。でも、最後のラウンドで暴君の妨害が入ってね。ふふ、茂道。疑われるということは、それ自体が罪なのですよ。茂道おじいちゃんも黒陣営だろうから、別にいいんだけど、できれば凍らせにくそうなククルシカちゃんから行きたいんだよね。結果は一票足りずに茂道さんが凍りましたか。この日は、そんな感じ。ここまでグノーシア陣営が丸見えで、みんな協力して凍らせる気満々なら誰に会いに行っても大丈夫そうだね。では、ラキオ様に。ぜひシャワールームにいらっしゃるラキオ様に。覗く気満々じゃん。はは、僕に会いに来るとは希少なことだね。思ったほど愚かでもないのかな。ああ、ラキオ様が優しい。嬉しい。はいはい。今日もユリコさんを守るよ。オケ。いい感じだね。グノーシア陣営はめっちゃ焦っとるんじゃないかな。あははは、グノーシアも結構間抜けだね。攻撃の機会を逃すだなんてさ。ラキオくん、グノーシアを挑発するのはやめた方がいいよ。私は白角しか守らないから、君は守護対象に入ってないもんね。さて、この日のエンジニア、ドクター報告はご覧の通りです。シャーミンさんはあやめちゃんを調べたそうです。それじゃ、今日こそはセツちゃんかククルシカちゃんを凍らせてやるもんね。もうこの日は、セツさんとククルシカさんが疑われるか、セツさんがククルシカさんをかばうかしかしていなかったので、議論スキップしますよ。オケオケ。順調だね。で、今日もユリコさんを守る。ラキオ様だからグノーシアを挑発するのは良くないって言ったじゃん。ラキオさんが。よし、あとはククルシカちゃんを凍らせるだけだね。でもまずは議論の流れとして、エンジニアとドクターの報告を聞くよ。調べたぜ。ジナは違ったわ。グノーシアじゃねえ。本当はククルシカちゃんを調べて欲しかったけど、まあいっか。ドクターは？調べた人のお話聞きたいです。はい。冷凍庫を調べてきたよん。でね。説はグノーシアじゃなかったけど、あ、うん、あとは乙女の秘密っす。はい、S 級ちゃんが本物のドクターだよね。そんなことはないはずだけど、ドクター二人とも白判定。一体どうなってんの。まさかグノーシア潜伏しとる。待って考えろ、今残っとるのは9人で、私と乙女、レムナン、ユリコは絶対人間。多分、シャーミンも本当のエンジニアで、そう考えるとシャーミンが白出しした S 級とジナも人間。残るはジョナスとククルシカだけ。茂道とステラ、どっちかはグノーシアだから、多くても残っとるグノーシアは2人。ククルシカちゃん、違うんかな。ジョナスおじさんが上手に潜伏しとるんかな。ジョナスは信用できない。あ、やっぱり他の人も同じこと考えとるかも。ふふ、ジョナス。疑われるということは、それ自体が罪なのですよ。
疑わしいものから凍らせていくならば、ジョナス、お前の番です。私も計算してみるのです。一緒なの。ジョナスさん大丈夫じゃないみたい。ユリコさんパワーで今日は決まりそうですね。長いものには巻かれろって言うし、私も同調しておこう。はい、ユリコさんの影響力強。昼は夢、夜像つつ、いざ勇敢。ああ、ジョナスおじさんの昼夜逆転時足らず戦友だ。終わらんかったってことは、まだグノーシア混ざっとるね。くくるしかちゃんか。ちょっと、今までの投票とか見たりして悩んだけど、今日守るのは乙女ちゃんね。理由は白角だから。同じ理由でずっとユリコさんを守っとったけど、2回襲撃を防がれとるし、さすがにもう襲わんでしょ。よしよし。我ながらいい読みだよ。じゃあ、くくるしかちゃん冷凍コース行ってみよう。今日もみんなに会えたね。そうだよ。グノーシアが消えたらみんなで私にしっかり感謝するんだよ。さて、ドクター報告で、ククルシカさんはジョナスさんに黒判定。ちなみに、S級さんは白判定を出しています。ドクターを演じるには役者不足ね、ククルシカ。失敗はすでに明白です。退場なさい。ユリコさん、怖いけどかっこいい。ロジック高いと使えるスキルか。私も使ってみたいな。よし。今日でこのループも終わりそうですね。これ以上議論することもないでしょう。投票に移ります。黒確定でコールと、ここのセリフが違うんですね。よし、やっと終わったぜ。グノーシアさん、みんなお休みしたので、急。もう大丈夫なのです。そうだね。乙女ちゃん協力してくれてありがとう。もう、誰も消えたりしないのです。よかったー。しっかし、グノーシアとか大したことねえんですけど。誰よ、消えるの怖えってビビってたやつ。そりゃ俺だぜ。ビビってたのは俺。だから何、つう話だよ、なあ。みんみん、第一印象より親しみやすいタイプかも。エンジニアありがとね、助かったよ。さて、うわ。本物のドクター。シピ君だったんか？やっぱりセツちゃんがグノーシアじゃん。ステラちゃんは人間だし。私、ステラちゃんグノーシアの茂道おじいちゃん AC 主義者だと思っとった。ドクターのどちらかは本物という思い込みで、推理がずれてしまった感じですね。やはり、名乗り出ろは1日目で行わなくては。しかし、守護天使の活躍を筆頭に、かなり頑張れたループだったのではないでしょうか。うん。満足満足。次回もお楽しみにね。それじゃ、今回も最後までご視聴、ありがとうございました。バイバイ。